片手運転ながらスマホやっとんのかな。読みのそうかババア。携帯持ってんじゃん。外から咳払い。嫌がらせやるやつ誰か。今日のガキは3匹でやるからな、嫌がらせ。アホが。アホなそんな、今日のクソガキ。振り返ってんでチャリ乗りながら。今日の人。